台風13号はこの後も発達しながら北上し、今日の夕方から夜、奄美地方に接近する見通しです。台風の接近に伴って奄美地方、急激に荒れた天気となっていきそうです。特に夜暗くなってから大荒れとなってくるところもありますので、安全な場所でお過ごしください。最大瞬間風速45メートルが予想されているところもあります。また台風から離れている西日本の太平洋側なども湿った空気が吹きつける影響を受けて大雨となるところがありそうです。西日本の太平洋側でも土砂災害など警戒をして安全な場所でお過ごしください。